レオナルド・ダ・ヴィンチの食生活に関する雑学を紹介します。自家製料理。彼は自分で料理をすることもありました。自宅でシンプルながらも健康的な食事を準備することを好んでいたと言われています。パンへのこだわり。ダ・ヴィンチはパンにもこだわりがありました。彼のノートにはパンの作り方やどのようにすれば美味しくなるかについての記述が見られます。アーティチョークの好み。彼はアーティチョークを好んで食べていたとされています。アーティチョークは当時も健康に良いとされており、ダ・ヴィンチもその栄養価を理解していたのでしょう。質素な食事。彼の食事は基本的に質素であったと言われています。ダ・ヴィンチは豪華な食事よりもシンプルで栄養バランスの取れた食事を好んでいました。これらの雑学からもレオナルド・ダ・ヴィンチがどれほど健康と食に対して深い関心を持っていたかがうかがえます。